パイロットの皆様、こんばんは。まずはじめに2月22日に実装されたパーフェクトガンダムについてパイロットの皆様へお伝えすべき内容があり、別日に収録しております。本機については SNS 上で連日話題になっていることを認識しております。現在、詳細なデータ集計を進めておりますが、勝率をはじめとした各種戦績が高い傾向となっております。機体の特徴や手触り感は変えずに変更を加える方向で検討を進めておりますが、調整においては慎重に対応すべく、引き続きデータ集計と調整内容の検討を行わせていただき、詳細が決まり次第4月末の開発だよりなどにて改めてご報告をさせていただきます。調整実施まではお時間を要することになりますが、引き続き機動戦士ガンダムバトルオペレーション2をよろしくお願いいたします。それではここからは本編をご覧ください。パイロットの皆様、こんばんは。本日もご視聴いただきましてありがとうございます。バトオペ2のプロデューサーを担当しているバンダイナムコエンターテインメントの平石です。パイロットの皆様、こんばんは。プレイステーション版バトオペ2のディレクターを担当している BB スタジオの中川です。まずはじめに、プレイステーション版のキャンペーンなどに関わるアンケート、並びにフリーダムガンダム実装に伴うプレイステーション版、スチーム版合同のアンケートについて皆様多くのご回答をいただきましてありがとうございました。いただいた回答につきましては現在一つ一つご意見を拝見しており、合わせて集計を行っております。これらの集計結果をもとに関係者と慎重に協議の上、今後の運営方針を決めてまいります。引き続きよろしくお願いいたします。それではここからはプレイステーション版に関する最新情報をお届けします。本日は3月28日に実装予定の新機体と、同日から開始予定の春のバトオペ祭り2024のキャンペーン情報、ゲーム内改修の3点についてお話しします。それでは早速3月28日に実装予定の新機体情報をご紹介します。今回も映像をご用意しておりますのでご覧ください。どうぞ。3月28日のアップデートより、機動戦士ガンダム逆襲のシャアモビルスーツバリエーションからニューガンダムヘビーウェポンシステム装備が実装されます。本機は第2次ネオジオン構想の長期化を想定し、ニューガンダムに対して
FSWS 計画をなぞって並走や増加走行で機能強化を目的として立案された機体です。ニューガンダムヘビーウェポンシステム装備は地上宇宙両用コスト700の支援機として参戦します。本機は豊富な射撃兵装を活用した射撃戦闘を得意としています。まず副兵装フィンファンネル照射は6機のフィンファンネルを敵機に発射した後、敵機の周囲に展開し照射攻撃を行う兵装となっています。よろけ蓄積を取りやすく広範囲にわたり敵機の行動を制限することが可能です。次に副兵装2連装メガ粒子砲の説明になります。本兵装は収束時間が長いものの敵機に対して大よろけを与えることが可能となっております。加えて特殊干渉剤の軽減効果を無効化することができるため一撃で大ダメージを与えることができる兵装となります。さらに防御面においても特徴的な兵装としてフィンファンネル防御を所有しています。本兵装は使用すると磁気の周囲に防御バリアを展開します。また残弾は弾数式となっており、一定ダメージ以上の射撃攻撃を受けると弾数が減り、残弾がゼロになると防御が解除されます。ニューガンダムやハイニューガンダムの兵装とは違い、時間経過によって解除がなく、射撃戦においては高い効力を発揮する兵装となっています。なお、従来のフィンファンネル防御と同様に、格闘属性の攻撃を受けた場合は防御状態が解除されるためご注意ください。以上が新機体の情報でした。実装を楽しみにお待ちください。続いて3月28日から4月25日までの4週間開催を予定している毎年恒例春のバトオペ祭り2024のキャンペーン内容をご紹介します。まず1点目はバトルシミュレーターの更新を行います。トライアルでは先ほど紹介した新機体などに試乗ができるほか、サバイバルでは機動戦士ガンダムユニコーンに登場したバリエーション豊かなネオジオン軍のモビルスーツとの戦闘、ボスはサイコガンダムとシャンブロの連戦ミッションが可能です。また獲得できる報酬も更新しますのでお忘れなくプレイしてみてください。2点目は星4の700コストであるムーンガンダム、ダグドール、ザク4イリアパゾム機、強化型ダブルゼータガンダム、バイアランカスタムレベル3の中からいずれか1機が確定で入手できる無料の抽選配給を実施します。続いて3点目は DP 交換所とリサイクルチケット交換所に追加される物資をご紹介します。まず DP 交換所にはこれまでリサイクルチケット交換のみだったニューガンダム、サザビー、ニューハイパーバズーカーの3点を追加します。さらにリサイクルチケット交換所へは先ほどの無料抽選配給でご紹介した星4機体に加えカスタムパーツのオーバーチューン起動レベル1を追加します。カスタムパーツにつきましてはアンケートでも多数のご意見をいただいておりました。入手経路につきましては抽選配給のおまけのほかリサイクルチケット交換所への追加も今後検討していければと思いますので続報をお待ちください。最後にキャンペーン期間中は週ごと第1弾から第4弾までの特別なステップアップ抽選配給を実施します。第1弾は厳選されたおすすめの機体4機のうち1機が必ず獲得できる72時間限定ステップアップ抽選配給となります。なお、本抽選配給はキャンペーン期間後も常設されます。第2弾以降のステップアップ抽選配給につきましては当日の更新をお待ちください。また毎週10連無料抽選配給や期間限定任務、新兵&復帰兵歓迎といったキャンペーンも例年通り実施します。春のバトオペ祭り2024キャンペーンのお知らせは以上となります。最後はずつ紹介させてください。まず1点目ですが、プレミアム先行賞の効果をパワーアップします。
これまでのプレミアムログインボーナスに DP と星4回収キットを追加し、激励効果もアップします。これまでも様々な機会や場面で DP や回収キットを配布していましたが、機体数に対して回収に必要なアイテムの入手機会が少なく、回収しづらい状況が考えられましたので、このような回収を行いました。2点目に4月4日のバトオペの日から1日1回無料モビルスーツ確定抽選配給のラインナップを更新し、2021年7月29日以降のモビルスーツが対象へパワーアップします。3点目は新規パイロットの皆様限定ですが、ゲーム開始時に所有している機体を更新します。ジェガンレベル1、ガンダム試作1号機レベル1からレベル4の5機を新たに追加します。これにより新たにゲームを始めた際、DP 交換所等でモビルスーツを交換せずともコスト500以上の戦場にすぐ出撃できるようになります。4点目に新たな階級である中将を解放します。階級はどれだけバトオペ2で戦闘に出撃したかの目安となる情報です。腕前とは紐づいておりませんが、昇格任務を達成することで報酬を獲得できるなどのメリットがあります。ぜひより高い階級を目指してプレイしてください。最後の回収内容につきましては、口頭でしっかりとお伝えさせていただきます。その回収内容とは、通報機能の回収です。これまでもプレイマナーに関する注意喚起を行いつつ、迷惑行為を行うプレイヤーに対して定期的に警告及び永久停止措置を行ってきました。しかし、これらの注意や警告を無視される迷惑プレイヤーが未だ存在しており、現状の基準では警告及び永久停止対象にしづらい状況となっておりました。また、2023年9月、2024年1月に実施したアンケートの分析を進めていく中で、特に改善すべき項目において、他のプレイヤーのマナーに不満を感じている方が多いという結果が出ておりました。本項目はアンケート内だけではなく、SNS 上でもたびたび話題になっていることを運営メンバー一同認識しております。これまでは技術上一部の迷惑行為の感知が難しい部分もあり、対象から取りこぼしてしまう迷惑プレイヤーがいました。しかし、この度別の方法で対応できるめどが立ちましたので、改めて戦闘リザルト画面で行える通報項目の細分化を行い、警告及び永久停止措置に対する基準の見直しと強化を行います。お手数をおかけしますが、ご協力をお願いいたします。多くのパイロットの皆様にはご迷惑、ご不便をおかけしております。今回改善を行わせていただきますが、対応が遅くなってしまい大変申し訳ございません。から最後に一言、パイロットの皆様へお願いいたします。今回も開発ビデオレターをご視聴いただきましてありがとうございました。今回ご紹介できておりませんが、イベント以外にも引き続き機体調整などパイロットの皆様が楽しんでプレイしていただけるよう改善を進めていきます。さらに今回の開発ビデオレター公開を記念して、この放送が終了して準備ができ次第、1日1回無料で要請できる抽選配給を3日間実施いたします。楽しみにお待ちください。私も一プレイヤーとして毎日ログインして要請します。最後に私からもご挨拶させていただければと思います。本日は最後までご視聴いただきましてありがとうございました。これからも皆様に情報を直接お届けできればと思っておりますので、応援をよろしくお願いいたします。それではパイロットの皆様、ありがとうございました。さようなら。